皆さんこんにちは。旧ジャニーズ事務所の創業者ジャニー喜多川氏による性加害問題は補償が進まず、スマイル社への社会的評価は下がったままです。一方、ジャニーさんに溺愛された滝沢秀明さんが設立した 2B は急成長中ですが、意外なことで経営難に直面しているといいます。音楽プロデューサーは 2B には元キング&プリンスの平野紫耀、神宮寺勇太、岸優太の3人と、元 V6 の三宅健、元キスマイフット2の北山宏光、滝沢氏が育てた新人グループが所属しています。わずか設立1年程度で旧ジャニーズ事務所を脅かす存在になっていますと話しており、今年3月14から17日には所属タレントによる初の東京ドーム公演を開催し、4日間で22万人を動員し大成功を収めました。同音楽プロデューサーは3月には11から13歳のメンバー5名の新グループが誕生、6月にも平均年齢14歳の新グループをお披露目した。さらに元キンプリの3人で結成したナンバーアイのデビュー曲ゴーと新曲ボンも MV 再生回数3500万回を突破する大ヒット。彼らはアメリカ進出も狙っています。嬉しい悲鳴とはまさにこのことですね。平野紫耀さんは来週 TBS 系で放送予定の金曜ドラマ「クロサギ」続編の主演にも内定したといいます。これほど順調なのになぜ経営難なのでしょうか。イベント関係者は圧倒的な人手不足に悩まされているんです。事務所は猫の手も借りたいほど忙しくなったのに、タレントの活躍に裏方のスタッフが足りていない。一番の稼ぎ頭であるナンバーアイのマネジャーでさえ他のグループと掛け持ちしているようですと話しており、このため 2B は求人サイトでマネージャーやイベントの企画立案に関わるスタッフなどを募集し、5月31日には滝沢さん自らが SNS で社員募集を呼びかけました。経済担当記者は現在どの業界も深刻な人手不足に悩まされ、いくら業績が順調でも事業継続がままならず倒産に追い込まれるケースもあるほどと話しております。またスポーツ紙芸能記者は実際マイナビ転職などの求人サイトで所属アーティストのマネジャーやイベントの企画立案に携わるスタッフなどを募集していましたと話しており、県九段の滝沢さんの SNS には転職サイトの URL が貼り付けられていましたが、意外や思ったような成果が上がっていなかったそうです。キー局プロデューサーは転職サイト上の 2B の求人はすでに終了したようですが、スタッフの人手不足は解消されていないですね。複数のグループをマネジャーが一人で見ていたり、現場はかなり疲弊しているように見えます。看板タレントであるナンバーアイのマネジャーでさえ他のグループのマネジメントを兼任しているといいます。会社は急速に成長し、タレントたちはますます忙しくなっていますが、彼らをサポートする裏方さんが足りていない。スタッフの確保は最重要事項と言っても過言ではない。大きなビジネスチャンスを逃すばかりか、事務所がパンクする恐れもありますからと話していました。旧ジャニーズからタレントを次々に引き抜き、新たなアイドル帝国を築き上げようとしている 2B がさらに大きく飛躍するために滝沢社長の手腕が問われているところです。そんな滝沢さんですが、旧ジャニーズ事務所に対してどんな思いを抱いているのかはファンでなくても気になるところですよね。売り込み最中で滝沢氏の言葉を耳にした芸能プロ関係者は、滝沢さんは世界を見据えていて、古巣についてもお互い切磋琢磨して日本のエンタメを盛り上げていければと、メディア側がそれぞれの起用に際して神経を使う場面もあるが、俺は全然仲良くやりたい、どんどん共演したいし、タレントみんな好きだからと話していた。そんな姿にちょっとした余裕も感じましたねと明かしていました。所属アーティストが目覚ましい活躍を見せる一方、裏方スタッフの人材不足を報じる報道も目立ちますが、それだけ 2B に仕事が
集まっている証拠とも言えますね。そんな 2B の看板タレントナンバーアイですが、公開前楽曲が一部の音楽配信サービスでご配信されたことを7月28日に所属事務所 2B が謝罪しました。これを受けファンの間から厳しい声が上がっています。 2B は一部音楽配信サービスにおける公開前楽曲のご配信に関するお詫びと題したリリースを発表しました。一部音楽配信サービスにてシステムエラーにより一時的に公開前楽曲が公開されてしまっていたことをご報告いたしますとともに、深くお詫び申し上げますと謝罪しました。さらに公開されていたのは2024年7月28日の一部時間帯となり、すでに公開は停止しておりますと説明し、今後の再発防止及びセキュリティ体制のさらなる強化に努めてまいりますとしました。 2B のこの謝罪に対し、素朴な疑問なんだけど、今回の新曲ご配信はナンバーアイというか 2B が配信元じゃないんだよね。なんで配信システム元サイドが謝罪アナウンスしないのか。私正直今回のは配信サービス側のミスだと思ってたんですけど、 2B 側というかナンバーアイスタッフが謝罪出したんで、えってなりました。怒ってしまったことはどうしようもないですけど、一体どこが何をしてああなったのかと、配信サービス側ではなく 2B が謝罪したことに疑問を呈する声が X 旧 Twitter に上がりました。そしてそれに加えて、私はナンバーアイのことは大好きだし、 2B にもちろん感謝の気持ちはある。でも事務所擁護はしないよ。ナンバーアイが好きなだけで 2B に信頼もクソもねえから、といった厳しい意見も寄せられているのです。芸能プロ関係者が言うには、トラブルの原因が 2B と配信サービスのどちらにあるか分かりませんが、今回のトラブルを所属する三宅健さんも苦々しく思っているのではないでしょうか。というのも、三宅さんはもっとファンファーストを徹底してクオリティの高い作品コンサートを見せるべきといったことや、時にはお金をかけることも大事といったことを社長の滝沢秀明氏や 2B 内部に常々意見しているそうですからね。三宅さんは長年自分のアイドル道を追求しているプロフェッショナルですし、滝沢氏の先輩でもありますからね。ただ 2B は設立からまだ間もない、スタッフの人数もかなり足りていないようですし、こういったトラブルは今後も出てくるでしょう。ですがナンバーアイのポテンシャル、人気がすごすぎることもあり、ファンの多くが旧ジャニーズ事務所のようなレベル、ミスのない対応やナンバーアイがより進化していけるようなマネジメントを求めている結果、今回のようなトラブルがあると厳しい声が出てしまうのでしょうね、とのことです。ナンバーアイを筆頭に所属アーティストの活躍は目覚ましいものがありますが、裏方のスタッフの数が足りていないことが会社としての課題になっているといいますね。 IMP の椿大河さんは来年公開の映画僕らは人生で1回だけ魔法が使えるに出演しますが、マネージャーもつけずに一人で現場入りすることもあったそうですからね。それは IMP のマネージャーがナンバーアイのマネージャーを兼務しているからだと言いますね。世界中を飛び回るナンバーアイと人気急上昇中の IMP のマネージャーが同じというのは業界的には考えられないことです。前室の芸能プロ関係者は、さらに 2B の広報顔役な立場で滝沢氏の右腕として仕事をしていた A 氏が会社設立から1年も経たないうちに退社してしまったというちょっとしたごたごたもありました。 A 氏は過去に大手芸能プロダクションで勤め、そこから一社挟んで昨年夏頃に 2B に入社、ところがこの春に同社を去ってしまったんです。電撃退社の理由はアイデアマンで、次々と新たな挑戦をしていきたい滝沢社長のスピード感についていけなかったとも言われましたね、と続けました。さらに 2B を退社した A 氏の再就職先が旧ジャニーズ系列の会社だというから穏やかではありません。業界関係者の間では禁断の移籍だと物議を呼んでいるといいます。 A 氏の転職先というのが
圧倒的な人気でスターとエンターテイメントを牽引するスノーマンが所属するメントレコーディングなんです。メントレコーディングは2022年に設立されたレコード会社およびレコードレーベルです。スノーマンのほか 20th Century、 キスマイフット2が所属しており、旧ジャニーズ事務所と同じ東京赤坂の住所に本社があります。芸能プロ関係者は、少し前まで 2B の広報だった人物がモロのライバル会社に移籍するなんて通常ではありえないこと。しかも A 氏は移籍後スノーマンの担当をしているそうですからね。今回の楽曲のご配信の直前にあったこうした出来事も重なり、ファンは 2B に対して疑心暗鬼になってしまうんでしょうね。それもやはりナンバーアイの凄まじいまでの人気、大活躍に内部の体制が追いついていないということではないでしょうか。押し寄せるオファーをさばき、スケジュールの調整や実際の現場での対応、その他もろもろの影響力の余波、スタッフ数が少なく設立も間もない 2B では、目の前のことになんとか対応していくだけでいっぱいいっぱいというところなのかもしれませんね、と語っています。ナンバーアイを筆頭に契約アーティストたちが華々しい活躍を見せる中、滝沢秀明さん率いる 2B は今内部体制の強化が求められているようです。最後までご視聴していただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録、高評価もぜひお願いいたします。それではまた。